はい、こんにちは。まえチャンネルまえはらです。今日はこちらですね。レゴマインクラフトザ・ケイブです。はい、以前ですね、このレゴマインクラフトザ・ファーストナイトっていうのを作りましたけれども、今回ですね、それに引き続いて、こちらのザ・ケイブ、これを作っていきましょうね。はい。前回のザ・ファーストナイトを作った時に、マインクラフトの実況やったら見ますかっていうふうに質問したところですね、見たいっていうですね、コメントをね、たくさんいただきまして、なので、マインクラフトの実況を始めました、はい、1番だね。そうこの辺に、カード出てると思いますけどね、はい、ご覧になっていただければと思いますね、はい、説明欄の方にリンク貼っておきますね、はい、で今回はですねザ・ケイブですね。今回出てきたミニフィグはこちらのスティーブとゾンビとスパイダーだね。この3種類です。特に洞窟の中にいるやつらだよね。そしてこのようなブロックもついてきてますね。これ TNT でしょ。これがなんだろうね。これ鉄？これが石炭？これなんだろうね、これレッドストーンだよね。これなんかわかんない、ちょっと、そっちが鉄なんじゃない？こっちが鉄かな、じゃあこれ金色なのは何なんだろう、多分、なんだろう、金じゃないよね、なんだろうね、これ、ね、金じゃない？金かな、この辺はね、うちらもあんまり掘り進んでないっていうかわかんない、本当にね、でですね、早速開けて作っていきましょう、ということで完成しました。こちらがザ・ケイブだね、はい、こんな感じでございますね。いろいろあるね。こちら側が外で土とかがあるけども、いきなりここに石炭があるね、で TNT 爆弾がここにありますね。それで、洞窟の中に入ると、溶岩があります。それで湖もあるね。この黒いブロックはさ、黒曜石だね。これね、水と溶岩が触れてできた石だね、はい。あーそういうこと。でここが溶岩流れてるね、上からね、ドボドボドボって流れて下に落ちてます。でここはしごはこれ多分スティーブが作ったのかな。で上に、一応ですねチェストがあって中にパンがあるね。でここにゾンビがいる。そうだね、ゾンビいるね、チェストの中には一応パンが入ってて、あと鉄のツルハシ、鉄か石かどっちかわかんないけどツルハシが入ってますね。それとバケツ、これは水が入っております。バケツは今水入れてるけど、ここのこれ、こいつ溶岩を入れることもできますね、はい、ちょっと入れてみよっか。入れてみる、これ水を取り外してここら辺に置いておくよ、溶岩を入れます。はい、これだね、はい、これで完成。溶岩入れた感じだね。これでもやっちゃうんだよ、溶岩入れたバケツで、ですね、上にここに松明ね、あるね、ここにも松明があります、ただ奥の方には松明がないので、この辺があれだね、ゾンビ湧いちゃう系だねこれね、奥の方にですねレッドストーンはね、あとこれ鉄かな、がある感じでございます。これも鉄があるね、はい、なかなかいいね、世界観やっぱ出てるな、ちなみにこの上はね簡単に外れるようになっておりまして、外してみようか、よいしょ、こんな感じ、こんな感じで外れるようになっております。はい、そしてこちらがミニフィグのスティーブですね。今回は石のツルハシを持ってます。これ石だよね、鉄かな、鉄じゃない、これピカピカしてるし、そうだね、もしかしたら鉄かもしれないね、この辺の、ね、説明を全く書いてないからなんかわかんないんだよな、はい、そしてこちらがゾンビだね、ゾンビはこれ手を挙げて、そしてこれがスパイダー、クモだね。これがね意外とよくできてるなと思ったのが、こう足がねこう開くパーツ、よくレゴで見かけるやつなんだけど、これを足にしてるんだよね、これなかなかいいね、クモっぽい。こうやってねクモが糸で上に上がる時とか、あるいは歩いてる時とかできちゃうわけだね。これいいよね、いよいよ冒険に出発だぞ。くっつん、確か洞窟はあっちだったな。よいしょ。わあ、入り口にいきなり爆弾があるよ。だいぶ中入ってきたな。お、溶岩がある。確か上のチェストにバケツを置いといたな。よいしょ。よし、バケツあったぞ。よし、溶岩くもう。よし。うん、ゾミの声だ。うわあ、ゾンビ来たー。
パシッ、やったー、クモ倒したぞ。わあ、ゾンビわあ。はい、ということで今回はレゴマインクラフトザ・ケイブ